たまにはこういうところで無邪気に遊んでみるか。子供の頃よくこうやって遊んだもんだよな。いつまでたっても子供心はやっぱり残ってるもんだな。今日はでも桑床公園来て最高の天気じゃないか。目の前には高千穂の峰が見えてる。やっぱり霧島といえば温泉でしょう。よし、温泉に行こう。時間や日程にとらわれず、自分だけの癒しと健康を求めて、気の向くままに誰にも邪魔されず自分だけの時間、他者の都合や意見にとらわれず自分だけのために動き出すこの行為こそが最高の癒しと健康を維持することができる俺だけの時間だ。原動力になる。今回も俺は温泉と旅案内求めていざ出発だ。今回も貸し切りにやってきたぞ。おお、こじんまりとした脱衣室、ゆっくりできそうだ。いいじゃないか。お客さんが自分たちでお湯を張るんだな。これだったら清潔感があっていいな。泉質は硫酸温泉、ナトリウム、硫酸塩温泉で、効能は疲労回復、神経痛、筋肉痛、冷え性などに効果があるようです。また25室もある貸し切り風呂がずらり、全部完全個室タイプだから周りを気にせずにゆっくりお湯を楽しめます。毎回お湯をためるため新鮮な湯船に入れるのでとても衛生的です。毎回お湯を入れ替えるから新鮮だよな。衛生的ですごくいいな。お湯がたまるのが
待ち遠しい。帰りの際はお風呂の栓を抜いてくださいということだ。この後に掃除をして次のお客さんを迎えるようだ。これだったら衛生的でいいよな。なかなかいい温泉だ。気に入った。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。私の体力続く限り、鹿児島県内外の温泉情報発信させていただきます。もしお役に立ちましたら、高評価とグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。本日も最後までご視聴ありがとうございました。では次回までごきげんよう。さようなら。